で次はビームライフル。まずはターゲットスコープですね。これが左右になかなかに良いものですね。銃口部分が外れているのが残念。ビームライフルの先端が欠品してる。そういえばビームライフルのマズル、銃口部分がないようですが見つかるといいですね。いや全く気づかんかった。何の話かというとですね、前回のデラックスモビルスーツインアクションフルバーニアンの、デビューをしたわけですがね、コメントいただきました。気づいて教えてくださった方ありがとうございます。ビームライフルの先端が欠品してるんですよね。いや本当に気づかなかった。みんなよう見てくれてますよね。本当嬉しいわ。いや本当にね、ちゃんと見てくれてるっていうことでね、こんな嬉しいことないですよ。はい、というわけでね、欠品したままレビューしておりました。情けないね。気づかないとはね。で、袋の中探しました。うん。袋の中探したところ、じゃじゃーん。はい、ありました。外れてましたね。というわけでね、ちゃんとつけておきましょう。よっ。はい、これでね、正式なビームライフル、完成です。ああ、ほんとね、よく見てくれてるよね。感心します、マジで。うん、ありがとうございます。まあ、それだけじゃね、あまりにも動画として、報告だけではね、短すぎるんで、ちょっとね、こちらでも見ていきましょうか。はい、こちらの方もね、また頃合いを見計らって、レビューしていけたらいいなと思います。今回のね、フルバニア、割となかなか、スタートダッシュの評価はね、なかなかよろしいようなので、こちらもね、時期を見計らって、また、レビューしていこうかと思います。GP02A ガンダム試作2号機です。アトミックバズーカが特徴ですよね。はい、こちらはね、変形合体とかはしないんですけどね、ギミックがあって、こちらも、そしてデラックス玩具として遊べる仕様になってます。はい、こんな感じですね。ボリュームも増し増しですよ。さあ、そしてですね、こちらドンと GP02 の 1.5 倍ぐらいの大きさがあります。こちらもね、また頃合いを見計らってレビューしていけたらいいかな。サザビーですね。はい、前々回かな、ニューガンダムはレビューしました。ニューガンダムの方はなんとかね、重りを仕込んでフィンファネルをつけてもこけないように、改造しようと思ってバラして放置状態ですね。まあ、サザビーをレビューする頃にはね、ニューガンダムも完成させて2体並べてね、レビュー終わらせたいなと思います。サザビも一応ぐるっと箱見ときますか。サイドの裏面、サザビもね、合体ギミックとかはないんですけど、アクションフィギュアとしてね、遊べる仕様になってます。サイズ的にはね、これなんぼやろうね、72分の1ぐらいかな。うん、サザビはもっとでかいからね、フルバーニアンと比べても同じぐらいの身長差ですからね。はい、同じぐらいなんで、うん、これは60分の1ではないですね。72分の1かそれ以下ですね。80分の1ぐらいかもしれないですね。そう考えたらね、解体初期がどんだけ大きくて化け物かっていうのがよくわかりますよね。はい、というわけで今回はフルバーニアンのビームライフルのね、先端が欠品してたのがちょっと箱の中にありましたという、そういう話、それだけの話でした。はい、今回の動画はそんなとこです。